こんにちは、 TK です。今回は長文を書くときに必ずやっている準備を教えますというタイトルの動画をお届けしていきます。はい、今回の動画はですね、大学の講義で3000字のレポートを提出しろって言われたけどそんな長文書けないという悩みであったりとか、あとは会社からセミナー参加のレポートを1000字前後で出せって言われたけど何をどう書けばいいのかわからないといった悩みをですね、抱えた方に向けて作成をされております。ではまず動画の詳細に入る前に簡単に僕の自己紹介をさせてください。小論文を使って大学に合格、小論文の書き方を教えるブログを作成、小論文の添削を通じて大学合格者を輩出、昇格試験論文のサポートをこなした経験あり、某省庁のエントリーシートのサポートをこなした経験あり、論文関連の YouTube 動画を作成。はい、こんな感じでいろんな形で論文の作成に携わってきました。はい、誰でも学校や会社でいきなり長文を書くことが求められる場合があります。ただいきなり長文を書けって言われても、まあほとんどの方はうまく書けないんじゃないかなと思います。ただ長文をうまく書けないというのが普通なので安心してください。そもそも僕たちは長文を書く授業なんてほとんど受けていないわけですから書けなくて当たり前なんですね。ただ出題者はそんな当たり前のことを無視して長文を書くことを求めてきます。結構理不尽ですよね。そこで今回は僕が長文を書くときに必ずやっている準備についてお伝えします。またこの準備はですね、僕が論文の作成サポートをやるときにも使っているノウハウでして、かなり使えると思います。しかも準備といってもそんなに難しいことをしているわけじゃありません。はい、では前置きはこれくらいにして早速具体的な準備について見ていきましょう。結論から言うと、準備とは以下2つの要素を含んだ込み出しの作成のことを言います。1. 書く内容。 2. 文字数。はい、例えばですね、ネット上で気軽にコミュニケーションを取るのに便利な SNS。 この SNS は私たちの生活を便利にする一方、さまざまな社会問題のきっかけになることもある。私たちは SNS をどのように利用していくべきか、あなたの考えを800字以内でまとめなさい、というお題があったとします。そうしたらですね、以下のように僕は込み出しを作るんですよ。 1. テーマの解説と問題提起200。 2. 主張200。3. 主張の懸念点200。 4. まとめ200。はい、でこの点々の左にあるのが、まあ、書く内容で、点々の右にあるのが想定している文字数ですね。課題を読むと800字で書くことを求められていますので、 200×4 の合計800字になるように割り振っています。はい、ざっくりと言ってしまえばですね、長文を書く前の準備はこれだけですね。文字数が増えたら込み出しを増やしたり文字数を増やしたりするだけです。はい、言っていることは別にそんなに難しくないですよね。ただこれだけで終わってしまったら、ちょっとこのノウハウの意味もよくわからないし実用もできないと思います。したがって次にはこのノウハウの使い方について詳しく解説していきます。はい、そもそもですけど、なんで長文を書けないのかというところからまず考えていきましょう。結論から言うとですね、いきなり書き始めているからなんですね。長文を書けずに悩んでいる方の大半が何の構成も考えずにいきなり書き始めています。断言しますけど、いきなり書き始めたら必ず途中で文章がめちゃくちゃになります。例えば家を作るときだって最初に設計図を考えますよね。本当にそれと全く一緒なんですよ。文章も家と同じで完成形があるわけですから、その完成形に向けて設計図を作るのは当たり前のことなんですね。多くの方はその設計図を作らないか、もしくは頭の中だけで完結させてしまいます。ただ人間の頭脳だけで設計図を書くのは難しいので、ちゃんと見える形で設計図を作ってから、つまりは込み出しと文字数をある程度決めてから文章を書いていきましょう。はい、ただ込み出しと文字数を決めろと言われても、まあ、どういう風に決めればいいのかよくわからないと思います。まあ、先ほどはですね、例として以下のような準備を提示しました。はい、ただこれはですね、あくまでも一例なので、どんな課題に対してもこれで OK というわけじゃありません。ただどんな込み出しが必要になるのかとか、どれくらいの文字数が必要になるのかということはですね、課題を踏まえればなんとなく分かってきます。はい、でここで強調しておきますが、完璧な込み出しと文字数を決める必要はありません。どんな設計図でも言えることなんですが、後から臨機応変に修正することはよくある話ですよね。では先ほど例として出した課題をもう一度ちょっと振り返ってみましょう。ネット上で気軽にコミュニケーションを取るのに便利な SNS。 この SNS は私たちの生活を便利にする一方、さまざまな社会問題のきっかけになることもある。私たちは SNS をどのように利用していくべきか、あなたの考えを800字以内でまとめなさい。
はい、この課題を見ると SNS をどのように利用するべきかという主張を書くことが求められていますよね。したがって自分の主張は絶対に書かなければいけないということがわかります。さらにここから主張の前後に書くことも考えていきます。主張をするということはそこには必ず何かしらのテーマがあるわけですよね。何のテーマもないのに主張なんてできませんからね。したがって主張の前にそのテーマの解説をして、さらに問題提起をしていきます。で、なんで問題提起をしているかというと、スムーズに主張を言える流れが作れるからです。例えばここのテーマ解説と問題提起はですね、こんな感じで書くイメージです。SNS は世界中の人々と気軽にコミュニケーションが取れる優れたツールだ。 SNS を利用した商売も行われており、仕事でもプライベートでも欠かせない存在と言える。一方、情報リテラシーが低い一部の人間によって SNS が社会問題のきっかけになることもある。このような状況を踏まえた上で、私たちは SNS をどのように利用していくべきだろうか。はい、最後に SNS をどのように利用していくべきだろうかと問題提起をすることで、いきなりもう次に自分の主張を言えるという流れになっています。はい、こんな感じで必要な要素、つまりここでは主張のことを言っているんですけれども、そういった必要な要素を一つ設定して、そしてその次にその要素の前後を考えていくっていう感じで、この準備を進めていくと、一貫性のある込み出しをですね、羅列することができます。はい、では次に主張の次に書くことをちょっと考えていきましょう。次はですね、その主張を提示する理由とか、その主張に対する反論なんかを書いていけば OK です。で、なんでそんなことを書くかというと、主張の説得力を増すためです。私はこう思うということを書いたら、なんでそう思ったのかとか、その発想に対する反論はないのかという疑問が読み手に生じますよね。つまりここで言いたいのは、読み手の疑問を想像することが重要ということです。自分の主張を見た後に思うことを想像して、主張の後の文章を考えていきます。今回挙げている例では、主張に対する反論を想定して、主張の懸念点という込み出しを作成しました。これによってちゃんと懸念点も踏まえて主張を提示していることが伝わります。そして最後に書くのがまとめですね。これはどんな長文にも使えるものなので、あまり深く考えずに入れました。で、まとめで書くのは今までの文章の要約とか、あとは最も強調したいことなんかを書けば OK です。で、実際に出来上がった文章はですね、概要欄に貼ってある記事から見れますので、具体的にどういう文章が出来上がっているのかを見てみたい人は、ぜひそちらの記事参考に見てください。はい、ちょっとだけ話を戻します。先ほどは4つの込み出しに対して全部200字という想定で作成しましたけれども、別に次のような感じになっても大丈夫です。1、テーマの解説と問題提起100、2、主張300、3、主張の懸念点300、4、まとめ100。はい、特に内容を濃くしたい箇所の文字数を多くして、重要じゃない箇所は減らしても OK です。もうここはですね、あなたの感覚で決めていいんじゃないかなと僕は思います。はい、大事なことなので繰り返し言いますけれども、込み出しと文字数はざっくりで OK です。こういうノウハウを知るとですね、なんか完璧にやりたくなっちゃうんですけれども、完璧にはできないので諦めてください。僕は今回のノウハウを長文を書く際に必ず使っているんですけど、完璧に込み出しと文字数が一致したことなんてありません。書いていく中で込み出しを追加したりとか、逆に減らしたりとか、あとはちょっと修正したりっていうことは全然あります。また想定していた文字数も書いていくうちに増減するというのはもう全然ある、普通にあることです。ただざっくりとした込み出しと文字数を最初に決めていることで、文章の全体的な流れは崩すことなく長文を書けています。ざっくりとした込み出しと文字数があるのとないのじゃ、書きやすさはもう天と地ほどの差が生まれます。まずは見よう見まねでいいので、今回のノウハウをぜひ使ってみてください。はい、今回は僕が長文を書くときに使用しているノウハウについてお伝えしました。もう一度そのノウハウを言うと、文章を書く前に以下2つの要素を含んだ込み出しを作成するだけです。1、書く内容、2、文字数。はい、これを身につけると本当に長文を書くのが楽になります。最初はうまくできないと思いますが、繰り返し使っていくことで必ず使いこなせるようになるはずです。では文章の作成頑張ってください。はい、今回の動画はこれで以上となります。今回の動画がもし良かった、ためになったと思っていただけた方は、ぜひいいねボタンの方を押していただけると嬉しいです。とても励みとなります。また今回のように文章の書き方を教えたりとか、あとはテーマを決めて例文を書くという動画を定期的に配信しますので、そういった動画に興味がある方はぜひチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。はい、今回の動画はこれで以上となります。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。